皆さんこんにちは、風道でございます。今日ね、久しぶりに元ブログを撮ろうと思ったんですよ。で、ヘルメットに GoPro 9買ったばっかりのね、取り付けして、まあずっと一人で喋りながら走ってたんですけど、なんと最初の3分しか撮れてなくて、あと全部撮れてないっていうね。あんだけ俺一人でブツブツ喋ってたの一体何だったんだっていうね話なんですけど、ただ単にバッテリーが持たなかったのか何なのかよく分かりませんけども、まあそんなわけでね、ちょこっとしたね、カスタム、プチカスタムもしたんで、今回もこの停車した静かな状態で、この伯爵のカスタムを紹介したいなと思います。この間ね、ライコランドに行った時にリスナーさんからね、これチタンのボルトをね、お預かりしまして、びっちりついたんでね、これをちょっと紹介します。動画だとなかなかね、分かりづらいんですけど、この質感がね、チタンボルトをつけてレーシーなワイヤリングしました。結構ライコランドいるとさ、こう SS 系のバイク乗ってると皆さんね、こうワイヤリングしてて、すげえレーシーでかっこいいなと思ってさ、もう俺もいつかやりたいと思ってたんですけど、こんな感じでつきましたね。やっぱりここのボルトがそのチタンとかになるだけでも全然違うね、これね。でワイヤーがね、このグリップの時に使った細いワイヤーを使ってるんで、もうちょっと太くても良かったかなと思うんですけど、そのお店の人曰くね、まあやってもらったんですけどね、これ以上太いのを使うとこのキャリパに交渉しちゃってね、っていうのもあって、それを避けるために一応なんかこれぐらいがちょうどいいんじゃないかなとは言ってました。はい、反対側も見てみましょうか。特にこっち側だね、交渉しちゃうのはね。これでも多少交渉してますけど、あんまり左側はねじらない方がいいと言ってました。はい、こんな感じで、いやボルトがかっこいい、とにかく、いかがでしょうか。すげえレーシーになったね。あとね、これ見てもらいたいんですよ、このスプロケのボルトね。ここのボルト3箇所3色ね、イタリアの国旗のカラーリングにしてあります。でこの CNC レーシングのこのね、黒金のやつと相まってね、結構光沢のあるボルトで、いやめっちゃおしゃれじゃないですかね。女の子はネイルアートをしてるみたいなね感じで、ちょっとした足元のおしゃれでございます。で昨日ね、ディーラーさんに行った時に、うちのチャンネルをすごくねご贔屓に見ていただいてるね、リスナーさんがね話しかけてきてくれて、いろんなアグスターあるある話をさせてもらってね、楽しい時間を過ごさせていただいたんですけどもね、その方がね、うちのこの演者さんを見てね、いやすごいいじっててかっこいいですってね言ってくれて、いやなんかね誇らしい気持ちになりますね。うちは本当にね、リスナーさんに恵まれてるというか、いい方が多くて、いじってるっていうかね、本当いじってもらってる感覚というか、俺の車両ではあるんだけど、この KPJ の演者としてね、見てくれてるみんなとこう一緒に共有してる感が俺の中ですごく強くて、はい、何にもしてないのにどんどんかっこよくなってくれてますありがたいことにね。いやしかしここやっぱいいな、これすげえおしゃれだな。そんなわけで、この間ね、カスタム動画を出したんですけど、重複すると思いますけど、もう一回なんか、じゃあせっかくなんでね、おさらいしていきましょうか。じゃあフロントからいきましょう。ここのねゴールドのスクリーン、これはね MV アグスタのスペシャルパーツで、先代のスーパーベローチェを納車した時にね一緒につけてもらったものをまたこいつでも移植してつけております。でここのねウィングの部分、これもともと真っ黒だったんですけど、ここのワンポイント入れてもらいました。いやめっちゃね、これは綺麗ですね。この光の反射によってこれ宝石感というかね、ラグジュアリー感が半端ないですね。ラグジュアリーモーターサイクラーと、はい、あとこのねヘッドライト周りのリングね、このゴールドのやつ、これも MV アグスタのスペシャルパーツで、いや高かったねこれね、確か3万何千かしたよね、めっちゃ高かったっすけどね。
でこの2台目のベローチェのお車した時にあの CNC レーシングのこうちょっとね蜘蛛の巣状になってる真っ黒なやつがあって、それもかっこよかったんですけど、どうしてもねこの辺の色合いと考えるとねこっちの方がラグジュアリー感が出たんで、まあこっちに戻して使っております。はい、どうですかこのフロント周りね、まあ、いつ見てもかっこいい独創的なバイクですね。まあ、あとここ自分でねここは自分でねあのカーボン入れました。まあこのベローチェに関してはこのサイドと上の部分がこれ別体式になって、一体式だったら1個で済むんですけどね、2つのカーボン買わなきゃいけなくて、いやびっくりするぐらいのお値段でなんとか頑張って買いましたね。はい、でここねあのこのシールも俺こだわりの一つで、なかなかかっこよくレーシーに仕上がってんじゃないでしょうか。あとねやりだすとキリがない、こういう細かいところのボルトね、はい、これも金にしてラグジュアリー感をね演出しております。まああと先ほど紹介したねチタンボルトとワイヤリング、はい、で上に上がっていきましょう。まあこの辺もカーボンですね、サイドね、サイドパネル、コックピット周りって常にこうライダー視界に入ってくるところじゃないですか。なんでねこの辺が結構ね質感が高くなってくるとやっぱ所有感も高まるんでね、なんでこのインパネ周りね結構いじるとやった感が出てね、はい、すごくいいんじゃないでしょうか。まああとグリップね、これも一応限定品っていうことで黒とゴールドのものを買ったんですけど、まあ見ようによってはゴールドに見えまあ一応このねなんていうんですかフレームとの色も合ってるんで、うん、まあこれ良かったかな。はい、ゴールドっていうかまあイエローにしか見えないんですけど、まあ、すげえレーシーな感じで、でワイヤリングもしてもらったんですけど、こうワイヤリングホールに入っててね、まあやった感はないんですよね。なんで結構さこの辺にワイヤリングしてる人、外にねこうワイヤリングしてる人はすげえレーシーに見えてかっこいいんで、それやりたいんですけどグローブがねボロボロになるよう説もねあるんで、まあこれはこれでいいかなと思ってます。はい、でまたやりだすとキリのないマジョーラチタンボルトですね。これベータチタニウム製のやつ、こことここと左側ね4本。まああとね誇らしげに見えるこのブレンボレーシングイタリアンカラーですね。はい、このブレーキのタッチもやっぱ独特で、やっぱいいですねブレンボね、ブレーキレバー。まあこの辺の金色のボルトと後見のねこのキャップ、うん、いやめちゃかっこいいっすね。ちょっとオイルが漏れてきたかこの辺ね。はい、でそれに伴ってねもともと CNC レーシングの丸いタンクをつけてたんですけど、まあどうしてもこのね透明ホースでブレーキフルードのこの液の色を見せたいっていう願望もあって、まあいろいろ試行錯誤しながら今に至るんですけど、結局ねこのリゾマのタンクにしました。うん、まあもともとはねこうブレーキフルードすげえね鮮やかなオーシャンブルーだったんですけど、ちょっと色がね劣化してきてちょっと緑っぽくなってきましたけど、これはこれでうんまあいいんじゃないでしょうか。あとさ結構リゾマここの付け根からね結構漏れがあるっていうクレームが多いらしいですけど、俺は今のところね大丈夫そうですね。うん、ライコランドさんでつけてもらったんですけどもね、グッジョブですね、いい仕事しましたね。はい、全く漏れてる様子はありませんと。ステーもね、はい、リゾマ製のステーで、うん、固定しております。これは俺のハンドル周りになりますね。で左側クラッチレバーはね金谷さんのレバーなんですよ。でブレンボがねこれワイヤー式なんで、クラッチが油圧式はあるらしいんですけどワイヤー式がなくて、なかなかねブレンボつけられないんですけど、まあこれはこれでここのアジャスターも金だしね、黒金で、うん、色味的には合ってるんでまあいいのかなとは思っております。はい、まあ、あとねこのリモートアジャスターって言うんでしたっけ、なんだっけねこれ、これでさカチカチこう回すことによってここのブレーキのね遊び具合が若干変わってくるっていう、うん、製品でございます。いやこれもさなかなかこう普通にね街中で走ってる時に使うことはないんですけど、ま、すげえレーシーな感じでさ、いやめっちゃかっこいいんだよねこれね。でね結構ライコランドとかいるとさこれ何ですかって聞かれること多いんですよ。
で何の知識もないのにね、知ったかぶりでこう説明してる俺かっこいいなみたいな、はい、まああとねこのトップブリッジもね、これがめっちゃかっこいいんですよ、黒金で。うん、これアルマイトの加工してあるんで、この色合いがどう変化してくるかなと思ってたんですけど、ここに関してはね全然変わんないで、すげえラグジュアリー感保ってていいですね。まああとは残念なね、このサインハウスの、うん、スマホホルダー、何が残念かっていうとね、いやこれ自体はすげえいいものなんだけど、色がねどうしてもシルバー浮いちゃうんで、黒いやつを、まあ、前回の動画でも話しましたけど今狙ってます。で、まあ下に行きまして、あとこれね、ここもちょっとしたね、親指をネイルアウトした的な感じで CNC レーシングのものが入ってて、まああとはね結構水漏れオイル漏れってデフォルトじゃないですか、なんでそれをね防止するためにっていうのもあるんですけど、このサムコのねホース、はい、これ青にして良かったなって思うんですよね。ワンチャンこう黒だとやった感がないじゃないですか、なんでね青だったら、あ変えてるんだみたいな感じで、まあ、黒金の車体にどうかなと思ったんだけど、まあ、ワンポイント差し色が入ってて、まあ、これもね結構お気に入りです。まあ、ここだけじゃなくてね、もう見えない部分も全部サムコに変わってます。はい、まあ、あとこれも嬉しい誤算で、よくねいろんなリスナーさんと会ったりすると話すんですけど、ここねこのフレームキャップボルト、これアグスタのスペシャルパーツなんですけど、もともと真っ黒だったんですよ。それがこう経年劣化で、まあアルマイトなんでね、まあ、熱とかその紫外線とかで多少ね色味は変わってくるとはいえ、だいぶ色味がねこうブロンズゴールドっぽくなって、これも嬉しい誤算で、いや逆にいい色になったなっていう感じですね。ここなんかもっと色が違うよね、オレンジっぽくなってきちゃってる、ね、まああとはねこのキャップ、鍵がなくて開きますよみたいなね、なんで皆さんいたずらしないでください、ガソリン盗まないでくださいっていうね仕様なんですけど、まあこれはこれでねすげえレーシーな感じで、まあ赤の差し色もね相まって、結構やった感あるぞみたいなね感じでかっこいいですね。やっぱタンクの中央にあるもんなんで、まあ元コルセのねこのキャップの部分が一番目立ってかっこいいんでしょうけど、いやもう高くて買えないんで、はい、これで OK です。まあ、あとシートね、これ純正のシートなんですよ。まあ、これはこれで質感高くてね、ステッチも金色で、まあ、気に入ってはいるんですけど、俺の知り合いのねベローチェノリの方がねこうシート屋さんを紹介してくれて、まあいろいろね見積もりを見せてもらったんですけど、アルカンターラにしてねこうパンチング加工してレーザーインジしてっていうね感じで、俺もやりたいなーってね思って見積もりを見たらびっくりする値段でまあその値段払うんだったらこうねバックステップできるよねとかいうね、それぐらいだったんで、ちょっと今お預け状態になってるんですけど、まあいつかはねアルカンターラにしてとかね、ちょっと理想ではありますね。はい、まあもしくはこのスーパーメロチ S の黒のバージョンもあって、それだともともとねアルカンターラのこういうね焦げ茶色のシートを使ってるんですよ。なんでそれを取り寄せてつけるのも一つの手ではありますよね。いつかはやりたいところでございます。はい、まああとね皆さんはお困りでしょう、このねヘルメットホルダーね、まあ何もないんでこれは後で F3 用のやつをつけました。まあそれと一緒にねこのなんでナンバーライセンスなんちゃらかんちゃらっていうやつをね紹介してもらって海外で買ったんですけど、この間コメントでねこれどこで買ったんですかってコメントがあってね、教えてあげたかったんですけど、俺が買ったところで調べても出てこなくて、でリスナーさんがねまあもともと教えてくれたんですけど、そちらで聞いてもやっぱり出てこないねっていうんで、もうもしかしたら販売が中止になっちゃったのかな、そんな感じでございますね。まあカーボン調なんですけど、あちょっとね色ここ色が剥げてきちゃったな、なんですけど、これはこれで独自性があってかっこいいんじゃないですかね。まあ、あとはねフロントカーボンにしたらねリアフェンダーもカーボンにしなきゃダメだよねということで、同じようにカーボンフェンダーにしました。でここまでやったらもうあと1点最後やろうよってことで、ここの上の部分ね、はい、裏側もカーボンにしました。これが一番高かったな。まあ、これ覗き込まないと分かんないんですけど、めっちゃ質感高くなりました。まあ、あとはこのリアのねスプロケ周りなんですけど、 RK のゴールドチェーンに
その ISA ねのスプロケット、あとは CNC レーシングのこの辺のカバーですね。でこの黒いボルトも全部 CNC で、はい、統一してあるんですけど、今回ねこのイタリアンカラーを入れることによってまたねこのちょっとおしゃれ感が出てきましたね。これぞもう本当に俺が目指してるねラグジュアリーモーターサイクラーとってことで、いやめっちゃかっこいいですね、はい、あとこのね右2本左1本のあのフレスコのねマフラーでございます。でナンバー周りもね、まあこの辺ねプレートがカーボンのプレートにね MV アグスタのこのシール、これ全然劣化しないですね、うん、ワンポイント入ってて、いやこれもねリスナーさんからのいただき物なんですけど、すげえセンスいいなと思ってさ、うん、そんなセンスよくね俺もバイクいじれるようになりたいですね、はい、あとこれモトコルセのナンバーボルトかなでございます。まああとね昨日まで全く効かなかったこのリアブレーキ一番下まで踏み込んでもねスカスカで坂道だと勝手に進んじゃうぐらいね全く効かなかったんですけど、はい、とりあえず効くようになりました。まあ抜本的な解決もしてなくてね応急的な処置なんでまたそのうちなっちゃうと思うんですけど、とりあえずってことで、はい、でこのタンクも CNC レーシングのタンクに変えております。まああとはね気づかない人は全然気づかないこのアグスタのねステッカーを上から貼ってます。さりげないおしゃれでいいでしょ。これ白と黒があって、白だとね結構露骨感が出るんで、まあ黒にして正解だったなって思います。まああとはこれ MV アグスタの75周年記念の時のねステッカー海外から取り寄せて、はい、つけてますけど、結構ねこう高級感あっていいっすねこれね。あやばこの角度かっこいい、ちょっとスクショしよう。えい、うん、そんな感じでございます。あとねこのレバーガードもしっかりついててね、はい、というわけで MV アグスタースーパーベローチェですね。いつ見ても飽きのこないデザインとね、あのリスナーの皆様のおかげでねどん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 かっこよくなったこの所有感満載のスーパーベローチェ、まあこのメーカーのバイクに乗るようになってさ、本当にこう毎週末が楽しみになったっていうかね、こんなに天気予報とにらめっこしてるってあの天気予報が土日ピンポイントで雨とかになるとね、本当に何なんだろうっていう、今週頑張れるかなみたいなまああとここもやったね、シングルシートカウル、ただなんかこれ劣化によってねこうなんか白いこう軽気かなと思ったんだけど、洗車時のなんかねちょっと傷みたいな感じで、うん、なんかもうコンパウンドでやってもちょっと落ちないぐらいのこれね、なんでまあそのうちねお金に余裕ができたらこれまた買い直そうかなって思ってます。はい、そんな感じで俺の癒しの相棒、まあこういうのがあるからね仕事も頑張れるっていうことで、まあ、最近車も買っちゃったんであまりねこいつにまたお金もかけられないぞっていうところもあるんですけど、車検も控えてますからね、はい、そんなところで、まあ、これからねまたちょいちょいカスタムをしたら報告して、はい、皆様と一緒にね私もこの伯爵も成長していけたらななんて思っておりますので、またまたチャンネル登録グッドボタンコメントなんかをよろしくお願いいたしますというところで、いや今日なんか飛行機がすげえ飛んでてうるせえなはい、というわけで仕切り直し、あそうそうそうここまでやったんだよねこれねスマホのアプリで空気圧がいつでも、うん、見れますよっていうねやつで、これ俺のバイク動画では初めてのその企業案件っていう形でいただきまして、はい、これを紹介した動画は全然伸びなかったんで、なんか申し訳ないことしたなと思ってまあでもいただくのがしっかり届いちゃいました。まあしっかりとね活用させていただいてます。本当にありがとうございましたということで、はい、また次回何かしらの動画でお会いしましょう。風道でございました。バイバイ。